紹介されたのがベストパフォーマンスとトレーニングゲーマーくらいですか。そうです。今日はエムデゲームアワードです。それでは、まあ、はい、元気を明るくしていただけますか。マーニー・オナールさんです。マーニーさん、まあ、デスニーの作曲家ですけれども、素晴らしい賞です。これはお持ち帰りください。また作曲、素晴らしいテーマ、まあの音楽を作ってくださったということ、ありがとうございます。本当にそういった意味では、この賞にですね、一つ違いをもたらしてくれたというふうに思います。ちょっとですね、これはミュージカルということで、今私がスコットランドで会った人なんですけれども、若い人でビデオゲームの音楽が大好きということなんですね。今まで長年素晴らしい作曲を手掛けていらっしゃいましたグレイさんなんですけど、 YouTube でビデオゲーム大好きと、まあ長年そういった意味では仕事がお探しをしていて、ゲーム関係の仕事をしたんだけど、なかなかそういった意味ではダメだったと。でこのショーに今日来て、ぜひ私の大好きなビデオゲームの歌ということで、こちらの方、あ、これをじゃあ彼に渡した方がいいですか。いやいや、もしかすると何か分かりませんよ。素晴らしい才能が隠されているかもしれませんから、まあ、グレイさんの方でメドリーを用意してくださってます。大好きなビデオゲームの歌、スコットランドから友人と一緒に来てくださっているということで、今ステージの方で用意してくださってますね。それではここでご紹介いたしましょう。私のグレッド・スチュワート、友人です。精神的に気持ちを感じるのかな。
Our next nominee for Game of the Year, Dark Souls.